こんにちは。星の光の庭ラジオのゆうかです。この番組では星の流れを入り口にして日常の意識を深めながら人生をより自由に豊かにしていくチャンネルとなっています。はい、今日はですね、2025年12月22日朝の7時3分で起こる冬至についてのお話をしていこうと思います。この冬至図ですね、個人よりもその日本社会全体の1年の流れを見ていくっていうのが基本なんですけど、冬至っていうのはその年のベースだったり骨格、根っこになる日の部分を指しているんですね。でそして新月や満月が波だとしたら、冬至は土台の部分、1年間を通して何度も立ち返るテーマだったり、意識してもしなくても社会全体に流れる火のような部分なんですね。そしてポイントは3つあって、太陽がヤギ座に0度に入る瞬間のことを冬至っていうんですね。そして社会構造とか責任とか現実の始まりでもあったり、個人より世界の流れを見る図って言われているんだそうです。だから私がどうなるかっていうよりも、世界全体がどんな現実を作ろうとしているのかを見る図っていうふうに考えるんだそうですね。それでこの冬至図を見てもかなり強烈って言ったらあれなんですけど、まず12ハウスヤギ座太陽と火星が、アセンダントにぶつかってるっていうか、コンジャンクションって言うんですけどね、コンジャンクションになっていく。でこれはかなり象徴的かなって思うんですね。12ハウスのヤギ座の太陽っていうのは国家の見えない前提で裏で支えてきた構造とか、当然とされてきた古い仕組み、責任、制度、上下関係、我慢、自己犠牲とか、もう限界まで使い切られた古い国家構造が、そこに火星が衝突、怒りとか切断とか吹き出す力、抑圧されていたエネルギーがぶつかっていく。そして抑え込まれていた怒り、違和感、限界が社会の表面に吹き出してくる一年ということで、今までもさ、いや結構おかしいよねっていうことだったり、結構暴露っていうのかな、もう隠しきれないっていう感じで、すごく暴露とかあったじゃないですか、たくさん。で十分壊れてるようにも見えるし、さらになるのかなって思うけど、実は皆さんもお気づきだと思うんですけど、今まではもう修正とか延命とか、ごまかしていたっていう感じだから、実際には全然壊れてなかったっていうか、ごまかし来てたっていう感じだったんですよね。で結構私もヒーリングのセッションをさせていただいてますけれども、本当に詐欺にあったとか、あとブラック企業のようなものにお勤めでその中に入り込んでしまっていて、なかなか
出られないとか、インジェクションですよねとかで体調が悪くなった方とか、でも全然社会は何も変わってないみたいな、どう自分が訴えても隠蔽されるっていうのかな、結構そういうお話とかも全然まだまだ実は聞くんですよ。で結構もう全然なんていう自分が正しいと思ってるけど全く外に出られない状態でごまかされてしまうっていうような、すごいひどい状態に追い込まれるっていうお話もすごく実は全然聞くんですよね。だけどそのごまかしっていうの土台そのものが問われるっていうことで、12ハウスで太陽、12ハウスはまだ言葉になっていないもの、見えない前提、無意識の、部分っていうのを迎えてアセンダントで、外に出ていく。そしてこれは裏で処理できなかった問題が公にもう出てくるっていうことなんですよね。だからそういう意味ではすごくいいことだよね。やっぱりなんでって思ってる方ってきっといっぱいいると思うんですよね。で悔しいっていうか、その気づいてない方に訴えることもできないし、すごく悔しい思いをされている方もかなりのもう人口いらっしゃるんですよね、きっとね。だからそれがもう本当にもう怒りですよね。その火星の怒り、もうどうにもならないような怒りになって、もう外に湧き出してきて、そして本当に壊れていく、もちろんいい意味ですよ。ごまかしが効かなくなってくるっていうような状態になってくる。そして、天秤座の MC と月ヤギ座の1ハウス、そして木星蟹座の7ハウスっていうのがあるんですけど、月ヤギ座っていうのは国民意識ですよね。で国民感情っていうのはもう我慢して、現実的でも責任をめちゃくちゃ負ってたっていう感じで、やっぱり日本社会っておかしいけどおかしいと思わないというか、もう安いお給料で働くのがもう当たり前って思いすぎてて、それが美徳って思いすぎてたりだとか、それでもう本当に追い込みすぎ、自分が悪いんだっていうふうに追い込みすぎてたりだとかしていて、でそういうのがもう我慢の限界っていう感じで、そして木星の蟹座で他者とか関係性とか外からの支援、共感、保護、つながりで個人や小さな共同体レベルで人と人との支え合いが拡張していくような感じになっていくわけですよね。ということはつまり国家レベルではもう硬直っていうか崩壊していくような状況で、でも家族とか仲間とかその対話の場では再生が起こってくる、個人レベルでは再生が起こってくる。で国全体っていうか大きいものは信用できないけれども、個々のお友達とか友人の中では本当に信用できる絆っていうのが育ってきていて、そしてそれをもう信じていこうっていうふうになっていくっていうのかしらね。そういう状態が生まれてくるっていうことですね。そして、いて座の水星12ハウスとドラゴンヘッド魚座2ハウス、ドラゴンテイル乙女座が8ハウスっていうのが、その水星いて座っていうので真実を語る人もすごく増える、今の段階でもねすごい増えてますよね。
そして価値観を超えて言葉が飛ぶ。メディアとか思想とか発信とかねが、飛んでくるっていうことで、ドラゴンヘッド・ウォザ・ニハウス、もう目に見えないものを現実の価値、安心、生きる基盤として育てていく方向性。もうさ、家とかあってもさとか、なんかお金とかあってもっていう感じで、もう目に見えないものを現実の価値、安心、生きる基盤として育てていくっていうこと、これは素晴らしいですよね。目に見えるものを信じててもしょうがないもんね。これは私もすごくそう思いますね。はい。ドラゴンテイル乙女座8ハウス、生と死、医療、労働、依存構造、共有される不安や恐れ、タブーとか見ないふりをしてきた現実がもう出てくる。それは医療だったり、労働、心身の限界だったり、生存の仕組みだったりが思想や言葉として表に出てくる。そうするともう古い構造がもはや裏で処理できなくなり、社会の表に吹き出し、国家は揺れるが人と人、声、小さな共同体に次の目が宿る一年。これはもうさ、分かってる人は分かってることだよね。はい、そんな感じで、だいぶいい意味でね壊れてくるっていうことで、本当にもうなんでそんな嘘を公の場でつくんだろうみたいなね、いろいろありましたよね。ありましたけど、そういうものがもう本当にもう限界っていう感じで、壊れてくれるっていうことで、そう見ている方にとってはもうハッピーですよね。でもですよ、個人っていう意味でさ、もう社会に飲まれちゃう方っているじゃないですか。これからどうなっちゃうんだろう、私の人生どうなっちゃうんだろう、私の家族どうなっちゃうんだろうって考える方もいるじゃないですか。ただ社会の流れは正直個人ではもう止められないので、国や制度が揺れること自体はもう避けられないのかなっていう感じ。でも私はすごくそれをポジティブに見てるっていうか、嬉しい、よかったなって見てるから、だから自分自身がそれと一緒にどうしようっていうふうに壊れる必要性もないんですよね。だから今年っていうかね、この当日からやりがちなことは、全部を社会のせいにしたり、もう外の不安にもう飲み込まれちゃうとか、あと誰かの正解にすがる。これは本当に良くないですね。例えばさ、私インドに今いるじゃない。でヨガを一生懸命習ってる方とか、やっぱり瞑想をしてる方とかいっぱいいるんだけどさ、例えばさ、ヨガのクラスに行ってる方とか、朝45分、夜45分自分でヨガしなさいって先生に言われて、でヴィパッサナの瞑想とか同じ方が言ったとしたら、瞑想もやりなさいって言われて、でそうするともう自分のプライベートの時間がないとか言って、でもちろん素晴らしいことですよ、瞑想とかヨガとかね。だけどそれはさ、誰かの先生のやっぱり正解なわけですよね。でも本当の自分の心に感じてみたら、毎日20分ヨガすれば OK かもしれないし、もう本当に5分瞑想すれば OK かもしれないし、もう自分の正解があるわけですよね。だからどんなにカリスマ的な人がすごいこと言ったとしても、
でもその正解を全部自分にインストールするっていうのはダメですよね。やっぱりこの自分の正解を探す。で、そういうことをしないってことですね。で、揺れてる時代にもう心まで固めるともう一緒に折れちゃう。だからフレキシブルに。で、私たちはもう考えられないと思うんですけど、今インドにいるじゃない。それで絶対日本人だったら考えられないと思うんだけど、もう社会情勢がなんかこうおかしかったらどこの国にでも移動しようっていう考え方で、夫と私はもうずっとそういう考え方で来ていて、実際今までトルコに住んでたんですけど、情勢がおかしくなってきたのでもう移動っていう感じで、移動してっていう感じで、こうなんて言うんでしょう、フレキシブルに全然生きてて、だけども絶対そうしなきゃっていう風に思っちゃうともう結構大変。私みたいにこうなかなかね国を移動しようっていうふうには思えない方も絶対多いと思うんだけど、そういうことじゃなくて、こういろいろ自由にいろんな発想で考えて動くっていうことですよね。そしてこの1年個人が意識した方がいい軸はですね、一つは体。考えすぎない。まず体が安心してるか、眠れてるか、呼吸できてるか、緊張しすぎてないか。社会が不安定な時、最初に壊れるのは、体なわけなんですけど、本当に肉体をねすがすがしく保っているっていうのは大事ですよね。この考えすぎない、特に生きていけるからとかお金とか、あのそうですね、そういうことを考えない方がいいですよね。本当に流れに身を任せるっていうことってすごく大事かなって思いますね。で、あんまり深く考えてもね、しょうがないしね。あとは、関係性ですね。大きな組織やもう正しさとかよりも顔が見える人間関係。安心して本音が言える人だったり、沈黙でも一緒にいられる人だったり、こういうネットワークとか人との関係性っていうのを増やしていくといいかなって思いますね。この人との関係性を増やすってなかなか難しいですよね。日本社会ってすごく壁があるからね。だけど心を開いていると向こうも心を開いてくれるし、なるべく自分から話しかけたりとかして、そしてそのいい関係性を築いていける風にしていけたらいいですよね。そして、声とか感覚、自分の内側で、この1年間は違和感を感じられるかがすごく大事になります。言葉にならなくてもいいから、なんかおかしいなって思ったら無視しないっていうことですね。敏感になるってことですよね。なんかいろいろ特にインジェクションストーリーとか、おかしいって思う人は一発でおかしいって思ったけど、おかしいって思わない人は全然おかしいって思ってなかったもんね。だからやっぱりおかしいって思う気持ちって大事ですよね。なんか当たり前だけどね、当たり前っていうか、もうこんなんおかしいじゃんって思うけど、全然おかしい、正直それがおかしくないって、常識でしょって蓋しちゃってるのって不思議ですよね。はい。個人としての正解は
強くなるんじゃない。この1年間頑張らなくていいし、立派にならなくていい。むしろ感覚を失わないことが一番の強さです。これ本当にそうですね。私も立派になろうとは思ってないもんね。人気者になろうとかね。そうで、自分の中の感覚をきちんと保って生きるっていうことを大事にしている。だから外に対して全然証明する必要性もないですよね。で、社会が揺れる時の静かな選択、もう全部を理解しなくていいし、全部に反応しなくていい。自分のペースを守ったり、安心できる範囲を作ったり、情報を減らす。私実はさ、情報全然取らない人なんですよ。で、びっくりするぐらい全然情報を知らない人で、よく大丈夫だったねって思うぐらい外からの情報を遮断してて、多分私ハイパーセンシティブヒューマンっていうのHSP でしたなんですよ。だからすっごい疲れちゃうんですよね。周りのエネルギーみたいな、人の状態とか刺激とか感情のエネルギーとかにすっごい簡単に疲れちゃって、だから簡単にもう一人の時間がとにかく大量に必要で、バッて遮断しちゃうんですよね。だからそういう意味ではもう情報とかも結局人の中に入っていかないと取れないじゃないですか。だから入っていけないんですよ。だからすごいもう最小限の情報で、びっくりするぐらい最小限の情報で私生きてて、でも、全然いい感じで生きてるんでだから本当に全部を知ろうとしなくても、私の経験からするとOK かなって思いますね。社会がめちゃくちゃ揺れるみたいな今までも揺れてたけどね。でもこれ見ちゃうとさ、だって12ハウスに、太陽があって、で火星とコンジャンクションなんですよ、アセンダントで。そしたらもう揺れるざるを得ないんじゃないんでしょうかね。でも本当にだからいいって私はすごい思うんですよね。で、揺れたからって自分まで揺れる必要もないっていうかさ、もう逆にむしろ楽しんで生きても全然いいし、逆にもう自分に戻れるチャンス。そして今回ね、当時私たちここまでやってきたんだねっていうタイトルにしたんですけど、本当にさ、みんな心の中ではさ、すごくやっぱりもうどんなに目立たないような状態でもすごく努力をされてきてるんだと思うんですよね。でそれをどんどん積み重ねて、でそれが周りに全然称賛されなかったとしても、皆さん一人一人がさ、自分のステージで努力をされてきたんだと思うんですよ。でやっぱり自分っていうのにやっぱり戻る時が来てるし、でちょっと不条理なものっていうか、外でさ嘘をつかれていたものだったり、自分を抑え込んでいたものっていうのがどんどん崩壊していく。だからやっぱりね、ここまでやってきたんだっていう自分をとにかく信じて、もうここから自分が開いていくんだっていうことをね、ぜひ信じていただきたいなと思います。それではありがとうございました。ゆうかでした。次回をお楽しみに。